珍しいですよね。あ、しかもそのコールでお客さんが沸いてたんですよね、はい、拍手だったんですよ。そう、休暇のうちに行けますからね、大したもんですよ。大野だってね、決して楽な場面ではありませんよね。いや、全然楽じゃないです ね。こういう場面で代打よりもピッチャーが出てくるっていうのも、いや、まだね、105球だからね、9回決まらなかったらもう1回行きそうですからね。そういう可能性も含めてですね、青柳もフルスイング、未だパーフェクト。ただ得点は0対0。100球を超えたばかりです。まだここまで一人も出塁を許していません。セカンドゴロ、スリーアウト。9回表を終了。27人を完全に封じ込めました。しかしまだ0対0です。大きな拍手に包まれたバンテリンドーム名古屋。9回の裏、ドラゴンズは1番の高松からの攻撃です。